そもそもなんですけど、純正エアコンを導入しない理由としては、出回ってる数が少ない。上に高価。そして、高いのに使えない可能性もある。この計画を指導するまでに色々調べたんですけども、某有名な YouTuber さんがね、純正エアコンを導入して、しかも新品、部品が出るものについては全て新品にして、最近のね、エアコン、ガスを使って取り付けたみたいなんですけど、全然効かない。おそらくその時代にしては効いてるんでしょうけど、もう最近ね、地球温暖化ということで、旧車のエアコンじゃね、容量が足りない。純正エアコンを使うというメリットがね、全くない。ということで、自動的に電動エアコンを導入することになりました。